どうもこんばんは、鳥部あかねです。さて、2024年ブルースカイ、ツイッターをフォローしてくださった皆様、そして普段動画を視聴していただいた皆様、本当にありがとうございました。2024年は本当にいろいろあった1年だったなと思います。そういえば 3D 化したのって今年入ってからなんですよね。こんな感じで皆さんとまたお話できるようになれたらと思って 3D 化したんですけれども、思ったよりもちょっと普段なかなかあれやこれやと忙しくて思う通りに活動できなかった1年でもありました。できれば動画もっと出していきたかったんですけれどもね、作りかけの状態の動画が何本もあるっていう状態であんまり良くないなというふうに思ってます。一方で動画活動以外、例えば同人活動ですとか、旅行ですとかそういったものはとても充実した1年になりました。今年1年あまり海外には行けなかった、4月にソウルに行ったぐらいなんですけれども、車であちこち旅行行って回ったりですとか、あとはそうですね、あとは年末にも久しぶりに青春ライスキップで旅行行ったりとかもしましたし、なかなか充実した1年だったんじゃないかなっていうふうに思います。また同人制作の方も、今年はコミティア4回と北海道コミティア2回、あと旅チケットっていう富山で開催されたイベントですとか、あと山奥です同人即売会っていう田辺市、和歌山県田辺市で開催されているイベントにも参加できたりと、なかなか充実した1年だったんじゃないかなっていうふうに思ってます。新刊の出って言いますか、そこまで本が作れたかって言われたらそうじゃないんですけれども、一方で久しぶりに一次創作でちゃんとした読み切りの漫画を描けたっていう1年でもあったので、なかなか進歩あったんじゃないかなっていうふうに思います。ちょっと絵を描く時間は最近取り戻してきたところになるので、これから画力は頑張っていこうねって感じなんですけれども、時期に戻ってくるかなって思いますので、これから皆さん応援していただけると幸いです。はい、それでは手短になってしまったんですけれども、これで挨拶を締めたいと思います。それでは2024年ありがとうございました。来年は2025になります。どうぞ来年1年、鳥部あかねをよろしくお願いします。はい、それではちょいちょいカミカミになってしまったんですけれども、これで挨拶終わろうかなと思います。それでは、さようなら、良いお年を。